視聴ありがとうございます。おっちーチャンネルの満腹です。今回の古い街並み散歩は広島県呉市の倉橋島にある海と共に生きてきた温度瀬戸の街並みを歩きたいと思います。それでは行ってみましょう。広島県呉市にある温度の瀬戸は平清盛が切り開いた日本初の人工海峡と言い伝えられています。人々はこのわずか80メートルほどの狭い海峡を日本一短い定期航路として渡し船で呉市毛小屋と温度町を渡っていました。1961年に第一温度大橋がかかった後も渡し船は通勤や通学客の生活航路として欠かせない存在でした。しかし温度大橋、第二温度大橋の完成による利用客減少、船の故障、船長の高齢化、怪我などが重なり惜しまれながらも2021年10月31日に約300年の歴史に幕を閉じました。温度川の船着き場跡から海岸沿いの道路を一歩踏み込めば、そこには迷路のような路地の坂道と階段、ノスタルジックな街並みがあります。今日はそんな時代が止まったような路地裏を歩いてみたいと思います。まずは温度大橋を基準として右側に位置する岩師浜地区を歩き、その後に反対側の引津地区を巡ります。岩師浜地区は名前の通り、かつてはイワシ漁などの漁師の町として栄えたエリアです。船を係留し、網を干し、魚を加工する生活のすべてが海に直結していました。路地が細く、迷路のように入り組んでいるのが特徴です。江戸時代から昭和にかけての岩師浜は、現在の海岸線の道路、県道が整備される前、民家のすぐ目の前が砂浜や石積みの雁木、階段状の船着き場でした。漁船が戻ってくると家の前の石段、雁木に船を寄せ、そのまま取れたての魚を陸に揚げていました。揚げられた魚、主にイワシは路地や家の前の軒先で干されたり、大釜で茹でて煮干しにされたりしていました。岩師浜の路地が狭く入り組んでいるのは、海に面した限られた平地に家々が密集して建てられたためです。岩師浜の路地はただの道ではありません。ここは漁師たちの作業場であり、家族の憩いの場でもありました。家々の土間は海へとつながり、取れたての魚がそのまま運び込まれたといいます。潮の満ち引きに合わせ、先人たちが一段一段重い魚の籠を担いで登った歴史の跡です。鼻をくすぐる潮の香りは今も昔も変わりません。明治時代には1899年、明治32年に要塞地帯法により呉が軍港化され、温度も要塞地帯に含められました。これにより漁業は大きな打撃を受け、制限がかかりました。呉海軍工廠の発展に伴い、呉市に隣接する温度地区の人口は増加傾向にあり、大正期には1万5000人規模に達していました。昔ながらの漁師町の風情を残しつつも、近代的な軍事産業の労働力が集まる場へと変わっていきます。昭和20年代までイワシ網漁は盛んでしたが、昭和30年代後半からは漁業の中心が牡蠣養殖へ移っていきました。また1961年、昭和36年、温度大橋の開通により陸続きで呉市内へアクセスできるようになり、
物流・移動の主力がこれまでの渡し船から陸上交通へ移ります。岩師浜地区は江戸時代の漁師町の構造を維持しながら昭和・平成の劇的なインフラ変化を経てもなお、細い路地や海岸沿いの古くからの景観を一部に残し、歴史的・文化的資産として存在しています。岩師浜地区の右端までやってきました。引き返して戻り、引津地区へ行ってみましょう。帰りは迷路のように入り組んだ細い路地を歩いてみようと思います。こういう細い路地を歩くときはいつもドキドキしています。この先何があるのか、物陰からいきなり何かが飛び出してこないだろうかという期待と不安が入り混じった状態です。路地裏でのあるあるですよね。今日は遭遇しなかったけどマジでびっくりするから勘弁してほしい。犬に吠えられる以外に大きな鳥に出くわすのも怖いです。飛び立つときこっちに向かってくるのは勘弁してほしいです。皆さんは路地裏でびっくりした経験はありますか？コメント欄で教えてください。さて、恩戸大橋の近くまで戻ってきました。左側の赤いポストがある建物、白谷本店は江戸時代に両替商として浅野藩の藩札を扱っていた商家で城みちるさんの生家です。ここからは白谷本店の脇にある石畳坂を通って引津地区へ行きたいと思います。石畳の道を進むと武者返しの石垣が特徴の宝泉寺、そしてバックに朱色の第二音頭大橋が見えてきます。1547年に戦国大名毛利元就の末子である元ため後の宋宝泉によって開かれました。当初は天台宗でしたが後に浄土真宗に改宗されています。現在も毛利家の末裔が
住職を務めているとのこと。この寺の最大の特徴は、高く積まれた石垣に武者返しと呼ばれる上部がせり出した構造が見られることです。なぜこの構造となったのか。それは有事の際に城塞、城として機能させることを想定して作られたと言われています。白谷本店横の石畳坂を通って引津地区の恩戸大橋側にやってきました。ここから第二恩戸大橋側まで歩いていきます。恩戸銀座街は昭和の全盛期を閉じ込めたノスタルジーあふれる商店街です。今は静かな通りですが、名前に銀座とついている通り、かつては呉市周辺でも屈指の繁栄を誇りました。戦後から昭和40年代にかけて、恩戸は造船業や漁業ではき返っていました。この通りには映画館、パチンコ店、飲食店、衣料品店が所狭しと並び、肩がぶつからずには歩けないと言われるほどの過密ぶりだったそうです。立ち止まればどこからか子どもたちの歓声や買い物客の笑い声が聞こえてきそうです。引津地区を恩戸大橋側から第二恩戸大橋側まで歩きました。ここで折り返して戻り、もう一箇所寄り道して帰ろうと思います。階段を上って高台に行きます。恩戸のメインストリートから少し上がった場所に位置し、江戸時代の繁栄を象徴する佇まいを見せるのが純覚寺です。恩戸の瀬戸を行き交う船乗りや寄港する商人たちの無事を祈る場所として、町全体の安寧を守る役割を果たしてきました。瀬戸八幡宮と旧恩戸小学校跡地へやってきました。町の奥に佇む瀬戸八幡宮、航海の安全を見守るこの境内は、かつて隣接した恩戸小学校の子どもたちの遊び場でもありました。祭りの太鼓を習い、境内の森を駆け巡った日々、学び屋の姿は変わっても、人々の心を支える氏神様は今も変わらずここにあります。
今回の古い町並み散歩は、広島県呉市の倉橋島にある、海と共に生きてきた温度瀬戸の町並みを歩きました。いかがでしたか？感想などコメントいただけると喜びます。この動画が良いなと思ったら、いいね、お願いします。このチャンネルが良いなと思ったら、登録、お願いします。今回は、ここまで。次の動画も見に来てください。